どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。さあ本日はガズメロをやっていこうと思います。このガズメロっていうのは世界中にある名曲たちの主旋律のメロディーをこのウクレレで弾くというか歌うというか歌わせるというか、とにかく単音のメロディーでこの主旋律メロディー奏でていこうぜというですね、ガズレレのプログラムの一環なんでございますけれどもですね、今日も張り切って取り組んでいきたいと思います。今日取り上げる曲はこちら、ドン、残酷な天使のテーゼ、エヴァンゲリオンでおなじみのこのアニメソングというか、もうそんな域は遥かに超えた、もう今全世界でですね熱唱されているこの名曲をですね、このウクレレで奏でていこうと思います。今日もですね、皆さんが持っている普通のウクレレで、プレイできるアレンジになっています。今日使うのはこのエレキウクレレを使いますけど、4弦も出てこないんで安心でございます。はい、ぜひ皆さんトライしてみてください。いつものように流れを紹介していくんですけど、このタブ譜を見ながら進めていきます。このタブ譜っていうのはですね、面白い楽譜で、この上の線が1弦、2弦、3弦、4弦ってなってて、で数字はフレットの数です。これ一番最初のとこなんですけど、まず最初これ3弦の9フレットです。9、2弦の8フレット、18、10、2弦の10、10、1弦の18、7、また2弦の10フレット、1弦の7フレットというような感じで、これこんな風に弾くとあのメロディーになっちゃうわけですよ。最初からはい、こういう風に見ていく面白い楽譜でしょ。これはですね、なかなか一回この読み方は分かると面白いということで、こういう楽譜を使って、今日のこの残酷な天使のテーゼを、繰り広げていこうと思うんですけど、今このように映したようにこれ見てですね、すぐパッと弾ける人はいないです。やっぱ練習です。練習して練習して、もう頭と指で覚えちゃってやるというのが、このガズメロのポイントでございまして、いつも言ってる話なんですけど、この覚えていく過程を楽しんでください。覚えてる過程は試練ではないですから、ああそうじゃなかったとか、あこっちだったとか言って、これをここの指の景色とかストーリーで覚えるのがポイントになってます。はい、楽しく覚えていきましょう。さあそしてですね、この後ガズが、ガズメロのこのタブ譜を映しながらデモ演奏をします。そして皆さん、そのガズの演奏を見てどんな指でどんな風に弾いてるのかちょっとお勉強してもらって、今日ちょっと難しいですよ。しっかり途中で解説していくんですけど、で解説が終わった後は皆さん本番の時間です。マイナスワンというのをやっていこうと思います。このマイナスワンというのは一体何かというと、ガズがですね、皆さんの演奏の、伴奏をします。僕の伴奏に合わせて皆さんメロディー弾いていってください。今日はこれはね、もう夢に出てくるぐらいやり込まないとですね、メロディー結構テンポが早いんですよね。なんで優しくはないんですけど、とはいえいい曲ですから、もう夢中になってこの夏汗だくで取り組んでいただければなというふうに思います。でもちろんですけど、この弾き語りバージョンのガズレレレスの方が見てくださいよ。マイナスワンではこの伴奏が主に主体になっているし、やっぱり弾き語りのこの歌の感覚をこのメロディーに乗っけるから、やっぱりですね、歌心っていうのも大事だと思います。でやっぱりこの弾き語りのニュアンスのままにこのメロディーを弾くっていう、このね、この感覚がですねめちゃくちゃ大事なんで、弾き語りと合わせてお楽しみください。そしてですね、このガズレレはですね、今日はこのガズメロというねメロディーの弾き方ですけど、普段は弾き語り、今映したのこの弾き語りのレッスンめちゃくちゃやってるんですよ。これをまずはやってほしい。初心者の方、もし初めて見た方いたら、ガズレレで始める弾き語りぜひ始めてください。ここからやっていって、このガズメロとかにいろいろ展開してくるのがいいと思います。概要欄に貼っておくんで、ぜひ始めていきましょう。さあそれでは早速ですけど、やっていきましょう。残酷な天使のテーゼ、よーくガズの指とこのどんな感じでやっているか、この後解説もしっかりしますけどね、まずはガズのデモ演奏やってみる。 1,2,3,4。
やってみました。いかがだったでしょうか。結構これね、スピードが速いんですよね。かといってゆっくりやっちゃうと、この曲のこう、ほとばしる疾走感みたいなものがやっぱり失われるから、まずはこのテンポで、ね、やってほしいんですけど、いつものように、あ、これ今日何回も言いますけど、YouTube の再生速度を変えられるって機能がついてるんですよ、YouTube には。はい。これをね、解説してる動画概要欄に貼っておきます。ガズがめちゃくちゃわかりやすくね、YouTube の再生速度を変える、方法を解説してますんで、それで、ゆっくりやる。そうしたらできますから。まずはこうやって覚えていく。これがポイントになります。これはね、なかなかちょっと今日時間かかるよ。ちょっとガズメロの中ではかなりね、レベル高い曲だと思いますんですけれどもですね。まあでもやっていくとやっぱ慣れだと思いますから、何回も何回もタブ踏みで練習して、パート分けしてやっていく。これがポイントになるかと思います。そしてね、今映ってたタブ譜なんですけど、こんな風にね、ノートに書いてるんですよ、ガズは。はい。これもうちょっとしたらこんな風にカメラに映して、みんなもこんな風に書いてみたらいいじゃんっていう、風に言おうと思うんですけど、このガズクラブっていうところで皆さんのお手元にダウンロードできるようにしておく、その紹介をする前にですね、ちょっとお知らせを。はい、ガズレレ本いっぱい楽弾き語りの楽譜の本が出てるんですけど、20万部超えのキャンペーンがこの夏行われます。はい、ガズレレ、フェアでございます。ぜひ皆さんガズレレフェアの時に、ガズレレ本、今度ね、この黄緑色の方はね、8月17日にね、出るソングブック6ですけど、これの期間中にね、本を買ってもらうと漏れなく、なんとこのノートブックを皆さんにプレゼントするというね、すごいフェアなんですよ。はい。これ弾き語りのね、コードとか、歌詞が書き入れられるようになってる。これ特製ノート。ぜひ皆さんこれをゲットしてください。あとは、抽選で3名様にガズの初めてウクレレが当たるよという、ね、キャンペーン。その時の方がね、やっぱ楽しくてワクワクするじゃないですか。ぜひガズレレフェアよろしくお願いします。そして、この本、黄緑色のソングブック6の、発売が8月17日で Amazon の予約できるんですけど、インストアライブをやるんですよ。で、ちょっと今週かな、には公開できると思うんですけど、このインストアライブ無料ですんで、皆さんウクレレ持って集まってワイワイセッションしようと思うんですけど、このセッションに参加するには、そのオンラインライブをやってくれてる会場さんで、本の予約とか注文してほしいんで、ぜひですね、まだ Amazon の予約待ってください。まあでも、してほしいんですけどね、よろしくお願いします。そんなお知らせをしつつですね、楽譜を今からこのタブ譜を移していこうと思うんですけど、ガズクラブで、ダウンロードしてできるようにしておきます。このガズクラブっていうのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日取り上げた残酷な天使のテーゼのタブ譜を含むガズメロで取り上げているすべてのタブ譜の楽譜と、あとガズレレ YouTube で取り上げている弾き語りの楽譜、手書きの楽譜がもうね、1000曲以上軽くありますから、毎月5曲お手元にダウンロードしてもうすぐご活用いただけるよという画期的なサービスなんです。で、楽譜のダウンロード以外にも毎月2回大セッション大会画像が行われていたり、皆さんの演奏動画を発表できる場所があったり、かなり面白いクラブ活動です。待ってますよ。あとこれとはちょっと違うんですけど、ガズレレ大学っていうのもやってます。こっちは YouTube メンバーシッププログラムで毎月590円で毎週2回のライブ配信によるスペシャル講義、これ大学ですからちょっと高難度なことやってます。16ビートとかカッティングとかその辺のレベルのことをやっていると面白いと思います。課題曲を見て深掘り、質問があったら何でもチャットでその場ですぐ対応します。ぜひこれ面白い、1ヶ月だけでもお試しに入ってみるのもおすすめですよ。で、あとは7時半からスタンド FM という ラジオアプリで365日ラジオ配信ガズラジやってます。こっちも聞いてください。今言ったこの辺のことは概要欄に貼って、あるんで、興味ある方はぜひチェックしてねと。はい、じゃあタブ譜移していきましょう。今日はね、ちょっとタブ譜もすごいですよ。こうなんか山盛り、こんな感じで移しとくので、あ、これね、イントロって書いてあるんですよ。これ2回やります。最初ゆっくり弾いてリズムが入ってからも同じメロディを弾いて、こっから A メロということになってますね。はい、移しとくので、まあテロップに映ってるのも一緒ですからね、まあわかるとは思うんですけど、こんな風にノートに書くといいよということで、ガズクラブに入っていただくと、これもお手元にダウンロードできますから、一時停止でメモりたい方は書いてください。はい、いいかな。ういー、そしたらここですね、 B メロからサビ、 B メロからサビ、サビはここまであるんだな。いや、ちょっとあれだ、多いな。じゃあここ B メロからサビ前半、いいかな、一時停止でね。はい、じゃあここサビ後半からブリッジだ。ここブリッジ、パーリハーヘリヘーソーパーリハーって、すごいなんかよくなんか浮遊感があるところです。で、またこれサビに戻る。ここに書いてあるけど、これが終わったら、B メロをやってサビなんだな。B メロをやってサビになりますということですね。はい、ちょっと本編のアレンジを一緒に参考にしていただいて、これをこうやってみてくださいということでございます。はい。で、今日これからちょっと解説していこうと思うんですけど、今日ね、これね、かなりね、レベル高いです。まずですね、ちょっとパートごとに説明していこうというふうに思うんですけど、これ最初のところはゆっくりなんでいいんですよ。残酷な天使の
イントロのね、ゆっくりでしょ。で、ここは、すぐできると思う。なんだけど、リズムが入った途端に早いんですよね。ここがポイント。今のところとも、こことか早いですよ。これはだから、人差し指と親指2本使え、右手ね。こういうの、今やってるのは1弦の7フレットと、2弦の10フレットを、バドッタ !1 弦の7フレットは人差し指、2弦の10フレットは親指振り、行ったり来たり。こんな感じで使えるといいです。1本指だとね、かなりちょっと忙しいかもしれない。だから忙しいと思った時は今日何回も言うけど、YouTube の速度、遅くするのがおすすめ。まずはフレーズを覚えるのが優先ですからね。はい。YouTube の再生速度の変え方、概要欄ね。はい。こんな感じでいこうと思います。で、今日最も難しいのは A メロなんです。ちょっとやってみると、この次、で、はい。3弦の7フレットから1弦の7フレットで飛ぶ。これやりづらいよ。指がさ、ここから、ここに、ここから、ここに飛ぶわけですからね。でででで。はい。ここがちょっとね。ででここも、1弦の7フレットから3弦の7フレットみたいな。弦をまたぐ。ここがね、やっぱそうすると、やっぱりさっきも言ったみたいに、人差し指と親指を使えるのがいいですね。はい。1弦は人差し指で、3弦は親指みたいな感じで使い分けできた方が、やっぱりもうそれはベターですよね。まあ、人差し指1本とか親指1本でも、まあ、できますけど、まあ、ちょっとごちゃごちゃするかなって感じ。まあ、いずれはそのテーマにしとくといいかもしれない。人差し指と親指を使えるように。で、その後、一番難しいの。ダダダン、デデデデ、ドゥダデンデンデ、ここが早いんですよ。ドゥダデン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 、ダダデンデンデン、ここはね、もう多分無理。一本指では絶対無理。ドゥダデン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 、ドゥダデン、ドゥダデンなんですけど、この、ドゥダデンのとこ、ここだから、3弦の9と、2弦の7、8、ドゥダデンデンデンで、ここ早いから、もうね、ハンマリングオンっていう技が一番いいと思う。ちょっと見てて。はい。叩きつけてます。はい。ドゥダ、2弦の8フレットを、左手のこの中指でパタンと叩きつけるの。次も。あれ？こうか。ドレテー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 、これ、まずは最初の、ドゥタレン。今やったのは、2弦の7フレットと8フレットを、7から8については、叩く。テーテーテー、次も、2弦の8フレットと2弦の10フレットは、10フレットを叩く。この、タタっていうのは、早いから、タタって2回弾くより、こう叩く、ハンマリングオンという技を使うとすごいいいです。ちょっとそこやってみると、わかった？ここ。ドゥタリティタタ、タリティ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 。今、リって言ったとこさ。ドゥタリティタタ、タリティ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 。すごい早いのよ、ここ。だから、ここはちょっとかなりね、難易度高いです。だから、さっきも言ったけど、YouTube の再生速度を遅くして、まずは、感じのとこからステップで始まって、早くやりたかったら、ハンマリングオンじゃないと間に合わないと思うんだよね。ここがね、今日一番難しい。で、これ A メロのとこで同じとこが2回続くんですよ。A メロ2番もここ、入ってくるからね。あとはまあ、でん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 、この辺はまあまあゆったりなんで大丈夫だと。で、サビは、それに比べたらサビとかこの B メロのメロディというのは結構簡単というか、慣れちゃえば、もう繰り返しなんで、やりやすいかなと思います。なんでね、A メロのここのところがやっぱりね、一番難しい。だからもう何回も言うけど、今日は再生速度を遅くして、ゆっくりから始める。そうすると最初からやってみると、A メロね、ゆっくりめでいきますよ。せーの、さん、はい、うん。てってん、てってん、てんてんてん、うん。てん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 。はい、ここ。うたたん、たん、たん、たん。はい。たたたん、たん、たん、たん。はい。たん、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 たん。このくらいだったらできる。これでだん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 スピードアップ。これがいいと思います。ということで、ゲームはまたぐところは出てくるわ。この、早いところがあるわで、まあもう大変なんですけど。まあさっきも言ったけど、このハンマリングオンっていうやつ。これはですね、まあこの動画にも詳しく解説してあるんですけど、これ、もちろんこれ、慣れてきたら入れてほしいです。ビブラート、ハンマリングオン、プリングオフ、スライド。ビブラートもいっぱいかけてました。特にイントロのこの始まったばっかのところなんかは。
みたいな、このビブラートね、こういうの気持ちがいいんですよ。こういうのは、まあでも、いつも言ってるけど、この、まずは普通の基本のフレーズは覚えちゃった後で、付加価値としてこう、要はケーキで言ったらケーキができた後に最後に振りかける粉砂糖みたいな、そんなイメージを持っておくといいと思うんですけど、でもどっちにしろこういう技も知っといた方がいいよ。今みたいに、すごい素早いフレーズっていうのはハンマリング音とか、やっぱ出てくるわけだから。ね、この中で一応臨機応変にちょっとやってみてください。で、このビブラートとかスライドっていうのは、ここでやりなさいって指令っていうよりは、自分でここでやりたいなと思ったところに入れるという、やっぱその感性がやっぱり大事になりますんで、皆さん、ここが入れたいなと思った時にいろいろこういう小技を入れて、小技っていうとちょっとなんか、あれだけど、まあ技を入れていきましょう。もちろんこの説明、概要欄に貼っておきます。さあ、それでは早速ですけども、皆さん、いいですか？ガズの指とかいろいろ指使いとかこの雰囲気を見て、リズムに乗ってくださいよ。これリズム感がないとね、これリズム置いてかれちゃうような感じもあるんでね、そこがポイント。はい、ちょっとじゃあゆっくり練習してもらったら、皆さん本番です。マイナスワンやっていきましょう。今日のマイナスワンはですね、はい、このガズモデルを使ってこの G ボックス、ウクレレアンプにつないでいこうと思います。あ、今日ちょっと機材の紹介しなかった。はい、今日使っているこのウクレレはですね、エレキウクレレ G ソリッドの GV モデルというモデルです。これエレキウクレレかっこいいでしょ。これすごい音もいいですよ。で、これを今 G ボックスというウクレレ専用アンプにつないでおります。で、このエレキウクレレでもいい音するんですけど、こっちの、ウクレレはこれガズモデルなんですけど、 G ラボのこれでもめちゃくちゃいい音するからね、こちょっと音も聞いてほしいんですけど、ただいま大好評でアンプとかウクレレとか、もう全てのラインナップ販売と予約受付期間真っ最中でございます。ガズレレ G ラボの最強最高レベルのウクレレ、ぜひ皆さん、育て上げていくウクレレでございます。チェックの方よろしくお願いします。概要欄にその詳細を貼っておきます。じゃあ今ちょっとマイナス1のセッティングをしていきます。はい、今セッティングして、ガズモデルをですねアンプに繋いでみました。音聞いてみましょうか。めちゃいいでしょ。このアンプはですね、すごくこう広がりがあるね、ちょっとふくよかでいい音するんです。で、これ、コーラスというエフェクターが内蔵されてるんで、ちょっとこう揺らぎがあってですね、ぜひこれもぜひチェックしてください。概要欄に詳しく貼っておきますからね。はい、じゃあこの セッティングでですね、皆さんの演奏を私がバックアップしてまいります。これオンラインとはいえどもですね、YouTube といえどもセッションですから、ガズのこの弾いてるところのこの雰囲気、このグルーブをですね、十分に感じ取っていただいてですね、しっかりと息を合わせてセッションしていきましょう。それでは深呼吸して、マイナスは残酷な天使のテーゼ、皆さんの演奏をバックアップするマイナスワン、やってみる。ワン、ツー、スリー、フォー。
やってみました。いかがだったでしょうか。これ結構この速さだとやっぱ確かに難しいかもしれないけど、いずれはですね、やっぱこのぐらいのスピード感は欲しいなというふうに思うんですけど、この曲の魅力ってやっぱりこのぐいぐい迫りぐるね、このなんかこうスピード感だったりもするんでですね、まあまあさっきから言うように、まずは再生速度をゆっくりにして、練習してだんだん早めていく、このステップが大事になるかなというふうに思います。はい、そしてですね、このガズメロを楽しんでいただけるとですね、いろんなねアンサンブルができるようになります。2人とか3人とかグループとか家族とかで、伴奏するときに1人はコードを弾いて1人はメロディーを弾いて、その後2人で、弾き語りをしてハモる、そしてまた今度は反対にこっちの人がコードを弾いて向こうの人がメロディーを弾くとかって、そんな感じでね、面白いこの表現もできると思うんですよね。で、そういう新しい音楽のこう作り方っていうかをどんどん自分でオリジナルで作っていく、こういう、面白さも体験していただけると思うし、今やったガズのマイナスワンで一人でプレイしている方もどんどんガズさんの音源を持ち歩いていただいて、あちこちでね演奏していただくのもすごくいいんじゃないかなというふうに思います。はい、ガズメロ他にもですね、いっぱい名曲取り上げてますからね、もうね本当にねやってほしい。弾き語りももちろん楽しいけど、このガズメロの感覚もちょっと織り込みながらね、いろんな音楽やってみているのがいいと思います。ガズメロ他の曲もやってほしいなということで、ソングリスト概要欄に貼っとくんでですね、ぜひ他の曲もタブ譜を見ながら、やっていこうと思います。音楽がなんかより分かってくるっていうかね、弾き語りだけではない他の角度から見るっていうのも大事だと思います。はい、本当いよいよねもう夏本番という感じで、ウクレレにはぴったりなんだけど、まあ熱中症とか気をつけてくださいね。はい、そしてこの本もぜひ読んでください。ご機嫌ガズレレデイズ、こっちはね学部の本じゃなくて、ガズがめちゃくちゃいいことを言ってるエッセイ本です。主婦の友社より全国発売中。皆さんにねインストールしてほしいね、ご機嫌になれちゃう方法がたくさん詰まってますので、よろしくお願いします。さあ、それでは楽しく音楽やっていきましょう。夏はウクレレだ。バイバイ。